て高い。まあいいか。今日は朝から病院に行ってまいりました。咳が長引きすぎているので、なんか肺炎なるでって言われて、で病院行って、もう朝な咳やばすぎてな、なんか行き座れへんかったから、ちょっとこのままやったら学校行っても多分授業ちゃんと受けられへんやろなと思って、で朝から病院行ったんですよ。ほんならなんか感染症とかじゃなくて、なんか喉がなんか鳴ってるみたいで、でお薬出してもらってでなんか出してもらって、感染症じゃないからうつれへんから学校行ってん。なんか1時間目から間に合ってんよ。なんか最初の10分15分くらいはおられへんかったけど、でもあの社会やって前に答え書いてくれてんねん、進んだ分の。だから助かってんけど、で書いてくれへん答えのやつには間に合ってん、ギリちょうど私が来た時にって感じだったけどでそのな時にな、なんかまあ汗、私は遅刻すんの嫌いやから病院行ってたにしても遅刻すんのめっちゃ怖かったねん。だからめっちゃプルプルしててんけど緊張みたいな、緊張してると頭では思ってないねんけどな、手が震えんねん勝手に。で地味に震えながらピザ見になってたけど、なんかプルプルみたいな感じで準備してたねん。でさ座ってさ書いてたらさ、また席出てきてさ、トローチ舐めていったの。なんか舐めてって言われたから、めっちゃ得意じゃないねんけど、なんかハッカ、ハッカが入ってんのが、私飴とお菓子を昔からあんまり食べてこうへんかったから、飴とかも食べたことあんまないから、なんかあんま好きじゃないねんけど、頑張って食べていってん。ほんならハッカが喉に流れたのがなんか痛くて、余計にむせて止まれへんくなってん。でマスクしてるからさ息吸われへんくてさこうやってやるけど吸うからさ結局一緒やねん。なら息吸われへんくて、で一生出るしかかれへんし咳出るからみたいなのがめっちゃ続いてて、でもうやばくなって目がさ充血してきてさ、そうでも急に収まった。社会の時やばかった。だから絶対トローチのせい、痛かったもんで受験生やからな、そんな簡単に休む休むってわけにもいかんし、私の場合はね普通の中学生やったら別に1日休んだところで明日明後日って絶対行けるけど、私の場合はそういうわけにもいかないので休まないといけない時があるので、そんな簡単に休んでられないんですよ。ついていけなくなるのでね、休んだら毎日行けると思ってたから、ね、私はみんなは行けると思うけど、私は例外なんで行きたいんやけどな、まあ、ここもないから別に受けたくはないんやけど、っていうのは分からなくなるからさ見えへん。風邪じゃないねん、熱はない、頭は痛い、頭は痛いけど熱はない、熱だけないねん。なんか風邪じゃないんやって、感染症でもない。頭が痛いのは何かわからない、咳しすぎなんじゃん。で咳しすぎて腹筋筋肉痛だもんそう朝よりマシになった、朝息できひんかったほんまにだってマスクつけてなくてもさ息できひんかったのにさ、絶対マスクつけたらそらしんどいよなって感じで、遅刻していってさ
教室まで行くときにさ、気抜いててさ、ルンルンって感じで、ルンルンまではいかんけど、ふんふんって感じで、ちょっと斜め上見ながら、ふんって、私気分がいいときな、ちゃんと周り見て歩くねん。なんか、なんやろ、なんかいろいろ見て歩きたいタイプやねん。見て、聞いて歩きたいタイプなんやけど、ルンルンって感じで歩いてたらなんか急にペンギン向こうから歩いてきてってなって、その気抜いてる時にふんふんみたいな時に来たからさってなって、めっちゃうつむいて過ぎ去っていった。おはようって言われた。なんか話しかけられたで、ルンルン見られたと思って、こっち向いてる時そのなんか教室のなんか見るねん。私は最近テンション高いねん、多分学校に行けてるからやねん。私学校行ってたらテンション高いねん。まあ学校行ってなくてもテンション高くなったらいいんやけどな。まあするしかないねんけどな、高くなくても落ちひんかったらいいんやけど。ぶりっこじゃない。今日は別にスーツじゃなかった。あの人スーツめったに着ひんの、名札もめったにつけへんで、スーツ着てもすぐ脱ぐ。さっきまで着てたのにもう着替えてるやんってなる。うん、今日めっちゃテンション高かった。テンション高って言われた。最近さくちゃんテンション高いなってリス先生に言われた。リス先生にめっちゃくっついててんけど。ペンギンちょっと見てやります。なんかどういう感情なんやろな今あの人。この島よりは うるさくないって言われた。どういうこと。いやなんか考えろ的な感じのスタンスなのはいいんですけど、この島アホやから普通に分かれへんからさ。あのさ、あんまり含み持たせすぎたら黒島ほんまに気づけへんから、ちゃんとストレートで言ってくれるのか分からないんですけど、黒島よりうるさくないっていうのはどういうこと。どういうことって言ったもん、もう何を立ちしてた。なんやねん。明日国語あるけどさ、ひかるちゃんの卒業公演やん、出してんな。からさ、行けるか分からんねんな。1時間目なんやけど。国語だけは受けていきたいな。いやでも別にな、国語なかったから今日そんなにいかんでもよかったんけど。煙にまこうとしてるって何。最近まつげまた新しく生えてきたのか、めっちゃまっすぐなやつが多い。それでペンギンいつも仁王立ち。好きなら好きってはっきり言わないとダメなタイプ。多分。なんか鈍いね意外と。でもさ、鈍そうに見えへんって言われるからさ、勝手になんかあなたならわかるでしょスタンスで来られんねんけどさ、全然わからんからちゃんと言ってほしい。全然わからへんから。これ家の中見えるよな。だってこれ携帯やろ、ここ窓やろ、ここ手やん、めっちゃ見えるやん、やばいやん。ほら、えぐない？こんなん全部見えてるやん。こうやってどうしろって言うねん。
やろう。鋭そうに見えるやろ。え、分からん。当日リハしかないからさ、何時なんやろな。そう、何でも知ってそうとか、なんか何でも察しられそうとかさ言われんけどさけど全然さそんなことないねんな。全然分からん。あなたなら分かるでしょうは通じないんで、黒島にはちゃんと言ってください。言っても分からんからな、なんならこれちゃんと言ってもらわないとね。書こうかなんかでさ消されへんのかなこれ書こうってどうやってやんの。エフェクトかな、カラコンとかないん。瞳ん、どうなってる。あ、明るくなるのか。なあかんやん、余計に。あ、ちっちゃ。あ、みんなこんなんでやってんのかな。ちっちゃ、ちっちゃ、おもろ間違えた、間違えた、間違えた。目だけでいいねんけど。おお、でっか、怖っ。ハロー、怖っ。滑らかさとか違うな、肌やなこれ。くっきり、目でよかったすごくなかった。え、まだついてないよな、いつも通り。ほら、なんかまっすぐのやつがさ生えてきてんねんな。これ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 、いや新しく生えてきてくれるのは嬉しいんですけど、ちょっとね、もうちょっと曲がってもらって。友達とな、目力勝負してんねん、いつも。咳すんのはいいんやけどさ、なんかうるさいから嫌やねんな。普通に酸素が足りひんくなるのもしんどいねんけど、それよりなんかうるさいのが嫌。今日集会やってんけど、集会やってんけど、集会っていうかなんか集まりがあってんけど、あ、なんか重要式みたいな、重要式なんかあるね、いろいろ。それそれの時にさ、先生らが喋ったりさ、そのなんか授業してる時にさ、そんなさ席したくないやん、なんかうるさかったり嫌やから。クマさんもおるし、クマさん今日おったで、3回やった。そんな一日でまとめて会うって思ったけど、うん、かわいいうちに。そう、3回も会いました。だから機嫌良かったんかなと思って。ペンギンも喋ったし、クマさんも喋ったし、あー、かわいい。目力勝負の勝ち負けない。ただもうずっとこうやってってやってるだけ、友達に。私がべったりくっついてる。ロボット先生とフルフル先生、めっちゃ大量に話あんねんけど、あの、まだ15分経った経ったわ、終わろう
ルームスで投稿するからちょっとうーん、今日はなんかお寿司食べに行くらしいんですよ。あのこれさ、席出てるだけで映れへんからさ、なんか映りそうに思うけど映れへんから、あのそうね、映れへんからって言ってくっついていってるから、みんなに、友達にね。めっちゃ私人とくっつくの好きなんだけど、そうだから、うーんってリス先生とかにも、うーんってリス先生って言って、今日放課後なずっと遊んでてんけど、リス先生とたちとだからさ、そうなんか映されそうやなって思われるのが嫌やからさ、あんまり席したくないんだけど、映りはしないんですよね。そう、から映りはしないんですよねっていうのを言いたいんですけど、言うタイミングがなく13位なりさん、ありがとうございます。12位上田和樹さん、ありがとうございます。11位高橋さん、ありがとうございます。10位春さん、ありがとうございます。9位鍋ちゃんさん、ありがとうございます。8位高秀さん、ありがとうございます。7位つつみやさんありがとうございます。6位まきこさん、ありがとうございます。5位オレオーズさん、ありがとうございます。4位まちかねふくきたるさん、ありがとうございます。3位かまかりさん、ありがとうございます。2位せいくんさん、ありがとうございます1位たかしさん、ありがとうございます。よし、ありがとうございました。それでくっつきに行くのは好きやけど、腕触られるの無理。いや布があったらいいんやで、布越しやったらいいんだけど。それでリス先生私よりちっちゃいから、なんか収まりがいいからくっつきたくなんねんな。リス先生ってギューってしたくなる、かわいい。なんかちっちゃくてかわいい、でもちっちゃくてかわいいけど本人ちっちゃいの気にしてるからさ、あまりそうあんまりな言われへんねん。私はちっちゃくて可愛いの好きやけど、私がそんなちっちゃくないから、なんか見上げたいやん、どっちでもいいけど、なんか見下げてたらさ、私はいいけどさ、なんか見下げられてるって思うやん。女の子同士やったら別にいいけど、嫌やなって思う人もそうやし、だから下から見た方が得、いろいろとね。利点が多いんですよ、下から見た方が。くまさんな、くまさん3回もあったんやで、今日。今日はまず1時間目に私が投稿したら、1時間目に間に合って席ついて、やっと席収まってきた、その席いろいろ席が、そう席が収まってきたくらいにくまさんが来て、おーみたいなんで、そうわーって手振りたかったけどさ、なんか振られへんかった、人多かったからさ出てきひんかったで、あー手振りたかったけど、まあいいや見れたしと思って、でさ、そう思ってたのなら、今日美術あったんやけど、その美術に移動するときにまたクマさんが歩いてて、で今度こそ手振ってん、で全然気づかんくて、友達がめっちゃ名前叫んでてんけど、で、あー全然気づけへんなと思ってさ見てたらさ、そう降りてきて、で私のおる階に来てんから、わあクマさんってなって、そんな言ってないけどな、手振ってる時やけど、でそうバイバイってして、で3回目どこ、あ集会の時、集会っていうかなんか集まりの時に おった手振ったらレスくれる、もちろん今日リス先生に一生手振ってたで、リス先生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 って一生やってたペンギンあれなんなんやろな、暮らし周りうるさくない、どこと比較してんねやろ、ただ比較してるだけなのか何かメッセージ性があるのか、
あの人のことやからさ、どういうなんか意図を込めて言ってるのか、そうじゃないのかが分かれん。怖いよ。バイバイ、さよなら、さよなら。今日学校で英語さした、タブレット取った時に黒島さくらペンギン先生って検索した。さよなら、バイバイ。